ライト。本当だ。止まるの。いたで。ちっちゃい翼みたいなやつじゃ。早巻きやな。そうかい。来るんや。お父さんの顔が笑えた今。がっかりした顔か。うわ、大出血してるな。こうなっとった。見て、ここに飲んでる。食べ物か、お前。ほんまや、すごいな。この髪だって。そのビデオ縦で撮ってほしい。あ、これ撮ってほしい。縦。いや、横横、ごめん横。で、この顔。そうか、君。そう思うんやね。
なりっきりコニージ。おエッソーか。でかい。ねそれエッソー、あ、こっちや。あ、こっちやわ。待ってよ待ってよ。でも釣り上げとるやんけ。あ、やばい、俺基本がなってないな。もうこっちやん。やった。さっきもこの子だ。やっぱり服は引かんねえなこれ。さっきもこの子だよ。あ、手やばいで。あ、この子。じゃあなんでこれをね、たまにかかってるから。肉片が、ほんまに口の下顎が詰まる。テストとかバカにすんなって。30センチ以上あるんだよ。すごない？うわ、すごくない？私こっちやな、ここっちやな。めっちゃ歩いてるわ。れ。やだやだ、気持ち悪い。やだ。逃げようです。私のが正直なするわ。硬いな、こう。カチカチで。かわいそう。すまん。ごめん。あはってなってないやん。あ、生きてんかまだ。クリクリしてないね、これ。ここの方なんかな。すごい、背びれ見て、開いた。ここか。教えたかな。出てない。知れへんな。この頭から出てたよ。頭がさっきここ結構あるはずなんやけどな。切れてないかな。まごっちゃん違うんじゃん。いや。さっきのこの子だわ。めっちゃ超重かった。もうなくなってるわ。どうしたらあかんってやめようかな。俺もそこ遊びしようかな。来たか。そこかな。あ、ついてたらつけてるかもしれない。上で飛ぶな。よく飛ぶね。よかった。いけるよ。いけるよ、こんなん。うん。くそ。誰だ、こんな掘ったやつ。